母さん、すみません。ちょっとご相談させていただきたいことがあるんですが。あかりさん、どうしたの？相談ならさっきそっちに行ってた時に話してくれたらよかったのに。いえ、先ほども言っていたことなんですけど、お母さんの衛生面についてお願いしたくて。なーに？もしかしてののかのこと？汚い手で触るなとか、そういうことでしょ？ひどいわね。私が病原菌みたいな言い方するんだから。まるで嫁いびりじゃなくて、姑いびりね。今のご時世、どこでウイルスをもらってくるかわかりません。手洗いうがいは基本的なことだと思うんです。せめてうちに来たら、それだけはお願いしたいんですけど。昔は手洗いなんてそこまで気にしてなかったわよ。今の人は綺麗好きすぎるの。だからアレルギーとかすぐに発症しちゃうのよ。何度も説明しましたけど、そういう話ではなくて、ののかは免疫が低い病気なんです。まだ赤ちゃんだからね。免疫が低いのは当たり前じゃない？お母さんが考えているより、ひどい状況だと思ってほしいです。ちょっとした菌でも重症化するんですよ。でも今は家で過ごせてるんでしょ？ということは、普段通りの生活をしても大丈夫ってことよね。それでも気をつけなければいけないんです。あと、先ほど気づいたんですけど、汚れたぬいぐるみがののかのベビーベッドにあって、お母さんの忘れ物ですか？なーに言ってるの？ののかへのプレゼントよ。え？娘の子供のマー君が昔使ってたやつ。ちょっと汚いけど、マー君って元気でしょ？だからお風呂をののかにあげたら健康になるんじゃないかって。洗ってないものなんですか？さあ、この間娘の家に行ったら捨てるって言ってたからもらってきたのよ。でも別に毒じゃないんだから汚くても平気でしょ？そうですか。やだ。もしかしてぬいぐるみもダメだったの？ぬいぐるみがダメというわけではないですけど、せめてお洗濯をしてからの方が良かったですかね。それって、マー君のこと汚いと思ってるってこと？あかりさん、ちょっとひどいんじゃないの？潔癖にも程があるわよ。すみません。確かに過敏になっているところはあるかもしれないです。ですが、最低限の清潔な環境をののかに作ってあげたいと思ってますし、お医者様にも言われているので。私はね、何も嫌がらせでしてるわけじゃないのよ。わかってます。それに息子が出張になって、一人の子育ては大変だと思うから会いに行ってあげてるの。私の気持ちも理解してくれないかしら？本当にののかに健康になってほしいのよ。お気持ちは嬉しいです。ですが、私たちには私たちなりの病気の向き合い方があるので、見守っていただけたらと思ってます。でもね、子育て経験者の私からすると、あかりさんの接し方はあまり良くないと思うの。部屋もある程度は汚くしておいた方がいいし、それこそいろんなものに触れて免疫をつけることだって大事よ。そうやって赤ちゃんはどんどん強くなっていくものでしょ？それは健康だった場合で、ののかは病気だと判断されていますから、他の子と比べるのはちょっと違うかなと。もう、本当にわからずやね。すみません。いいわよ。私の子供じゃないからね。でも大切な孫には変わりないから、アドバイスはしていくわね。はい。できそうなことなら挑戦してみます。あと、明日のお昼ご飯だけど、私天ぷらそばがいいわ。明日はちょっと、ののかを病院に連れて行かないといけないので。え？明日は天ぷらそばの気分だったのに。何時に帰ってくるの？お昼に間に合うかは、ちょっとわかりませんね。じゃあいいわ。娘の家でご飯食べてくるから。あさってはそっちに行きますからね。わかりました。じゃああさってはお寿司の出前にしてちょうだい。え？お寿司ですか？作ってって頼むよりいいでしょ？
気を使って出前にしてあげてるんだから。夫に相談してみますね。やだ。あの子出前すら気軽に頼むなって言ってるの？そんなにお給料が少ないわけ？いえ、最近出前が多いので。あらあら、そんなに料理を作る時間がないの？節約できるところはしなきゃダメよ。そうですね。努力してみます。じゃあ、あさってよろしくね。ちゃんと美味しいところのお寿司頼んでね。おっと、あかりさん。息子から怒られたんだけど？くしゃみのことですか？くしゃみのことも、出前のこともよ。ほんと嫌になっちゃう。言いたいことがあったら直接私に言ってよ。どうして遠回りして息子から怒られないといけないの？私は今までも何度もお伝えしてきたつもりですけど、それに今日のくしゃみは本当にひどいと思いました。わざわざ娘を抱き上げて、顔の前で盛大にくしゃみを何回もするなんて、さすがに嫌がらせだと思ってしまいますよ。だから違うわよ。あれは免疫向上のため。免疫が低いののかのために菌をつけてあげたのよ。たったそれくらいのことであなたたちは大げさよ。大げさだとは思ってません。咳やくしゃみの飛沫でウイルスに感染することだって今は珍しくないんです。それに、お母さん風邪気味だって言ってたじゃないですか。だからわざと娘に向かってしたんですよね。免疫をつけるためには必要なことだからね。本当にやめてください。このままだと、お母さんを家にあげることは難しいです。は？孫に合わせないって言うの？あまりにも非常識すぎると思います。何度も言ってますが、娘は乳児だから免疫が低いわけじゃなくて、病気のせいもあって低いんです。中耳炎も何度もかかっていますし、夫の出張前には肺炎にもなりました。健康体の子より病気も治りにくくて、やっと最近安定してきたところなんです。だったらなおさらいい薬になるでしょ？どうして分かってくれないんですか？本当にやめてほしいんです。免疫が弱いからって命に関わることないんだし。赤ちゃんの頃はいろんな病気になって耐性をつけていくものなの。成長していく上で必要なことなんだから。ですから、それはののかが病気でなかった場合の話です。理解していただけないなら、夫が出張から帰宅するまでは、ののかに会わないでいただきたいと思っています。はぁ？孫に合わせないつもり？夫からも伝えられたと思うんですが。本気だとは思ってなかったわよ。私はあなたとののかのためを思って家に行っていたのに。だとしたら、それこそ清潔にすることを保ってください。手洗いうがいはしてくれるようになりましたけど、そもそも当たり前のことだと思いますし、免疫向上のために何でもしていいわけではありません。わかったわ。もうあなたの性格の悪さは十分に理解できました。息子に私の悪口を伝えて、私をのけ者にしようとしてるのね。ちょっとした子育てのアドバイスをしてるだけなのに。本当に意地汚いったらあやしないわ。そんなつもりはなかったんですけど。あなたにいびられてることはみんなに伝えますから。ほんと鬼嫁ね。ののかのこともいろいろ制限しちゃって。きっと毒をやってあなたのことを言うんでしょうね。すみません、お母さん。この話は後日続きを聞きますので。はぁ？私が話してる途中なのよ。ののかの様子がおかしいんです。息も荒くなっていますし、熱もあるみたいで。ああ、そう。きっと過保護すぎてストレスが溜まったんじゃないの？子供っていうのは敏感だからね。かわいそうね。すみませんが、失礼します。はいはい。もう勝手にやってちょうだい。ののかが病気になったのはあなたのせいですからね。だからいつまで経っても弱いままなのよ。
自業自得ね。反省しなさい。あかりさん、息子から聞いたんだけど、ののか入院したんだって？はい、そうです。本当に体が弱いわね。でも入院なんてするほどだったの？もしかして、病院でもモンスターペアレンツみたいに騒いだりした？そんなことはしてません。お医者様の判断です。へえ、そう。普段から免疫をつけてればこんなことにならなかったのにね。お母さんのせいですよ。くしゃみをかけたせいでウイルスをもらった可能性が高いです。やだ。くしゃみ程度で入院なんて大げさよ。余命1年だそうです。え？もうののかには近づかないでください。それが、夫と私の決めたことです。ちょっと？本気？そんなこと言わないでよ。孫に会うことが年老いた私の楽しみなのよ。それを奪うつもり？何度言っても分かっていただけなかったので、仕方ないことだと思っています。ののかは初めての女の子の孫で、これから色々してあげたいと思ってるの。可愛い洋服やランドセルだって買って、ピアノとか習わせてあげたりね。もちろんお金は私が払うから。そんな悲しいこと言わないでよ。いえ、結構です。ののかのことは、私たちや私の両親が可愛がりますので。私が義理の母だから区別してるの？私の両親はきちんと清潔に接してくれてますから。お母さんと一緒にしないでください。それでは、病室に戻りますので、失礼します。ちょっと。あかりさん待って。どこに入院してるの？今からお見舞いに行くわ。来なくて結構ですから。もう関わらないでください。あかりさん、どこにいるの？今行ったらお隣さんに引っ越したって言われて。私何も聞いてないわよ。どこに引っ越したの？お母さんこんにちは。引っ越し先を教えることはできません。なんでよ。まだ怒ってるの？せっかくお詫びの品まで用意して家に来たのに。普通ここまでの仕打ちをする？ののかは無事だったんでしょ？それでも許すことを私たちは考えてませんから。息子に連絡しても無視されるし。あなたがまた裏で何か言ってるんでしょ？私の息子と話をさせてよ。私は何も言ってませんよ。夫がお母さんと話をしたくないだけです。それに、ののかの余命のことだって嘘だったのよね。急に余命1年だなんておかしいと思ったのよ。嘘でもそんなことを言うなんてどうかしてるわ。ああでも言わないと、お母さんがまた家にやってくるからでしょ。それに、本当に娘は危なかったんです。お母さんから移った風邪で、高熱がずっと下がらなくて、肺炎にもなってました。お母さんがした行為が、どれだけ残酷なものだったのか、理解して欲しかったんです。くしゃみくらいでそんなことになるとは思ってなかったのよ。以前にも言ったように、もう我が家とは関わらないでください。もしわざわざ家を探して、会いに来た時は、警察にも相談しようと思います。警察？なんでそんな大げさな。お母さんの行動は、私たちにとって非常にストレスだからです。育児を手伝うわけでもなく、出前のただ飯を毎日食べて、手の空いた時に汚い手でののかを触って、本当に不愉快でした。毎日食費がかかっていたのは、お母さんが来ていたからですよ。私はあなたとののかのためを思って言ってたのに。ですから、それが不要ということです。私たちのためという、お母さんの行為が、私にとっては重荷でしたから。そもそも、全部ご自分のためにしか見えませんし。とんでもない嫁をもらったわ。お母さんの嫁になった覚えはありません。息子がかわいそうよ。あなたのせいで母親とも会えなくなるなんて。会えなくなったのは、お母さん自身のせいです。
まだ理解できないんですか？私は悪くないわよ。周りの人にあなたのことを話したら同情されたし、おかしいのはあかりさんの方よ。今後親族の前に出てきたら大恥かくわよ。大恥をかいたのはお母さんの方ですよ。は？私の話をしてからお母さんと会ってくれた人はいましたか？さあ、そんなの覚えてないけど。数週間前に親戚の方から電話をいただきました。私の代わりに苦言でも伝えてくれたのかしら？その反対です。何か困ったことがあったら協力してくれるという心配のお電話でした。お母さんの行動が非常識だと皆さん言っていましたよ。それにお姉さんからも謝罪されました。捨てようと思っていたぬいぐるみをまさかののかにあげるとは思ってなかったそうです。お詫びに新しいぬいぐるみをいただきました。あの子、なんで？だから最近会ってくれなかったの？皆さんお母さんの行動に嫌気がさしていたみたいですね。食事の時間に来てご飯を食べるのに、あれこれ指図はして、そのくせ自分の家には呼ばず、手土産も持ってこない。忙しいと言われても家から帰らなかったり、迷惑だと思っていたのは私だけではなかったんです。嘘よ。みんなが嫌がってたなんて。楽しい時間を過ごしてたはずよ。お母さんは過ごせていたんでしょうね。それに、はっきり迷惑だなんて言えないですよ。私だってそうです。お姑さんに帰れなんて、そうそう言えるものではないですから。あなたは家に入れないって言ってきたじゃない。娘にとって害があると思ったからそうしたんです。私が守らなくて、誰が娘を守るんですか？それに、娘に何かされない限りは、来訪を拒もうとは思ってませんでしたよ。たとえ迷惑だったとしても、我慢してました。ごめんなさい。ののかには、いえ、あなたたちには悪いことをしたわ。ほら、反省してることだし、水に流しましょう。これからはちゃんと気をつけて接するから。流せる話ではないので無理です。もしも本当に最悪の事態になっていたら、私はあなたを一生恨んでいました。助かったからよかったものの、次はどうなるかわかりません。本当にもうしない。心を入れ替えるわ。だから絶縁みたいなこんなことはなしにしましょう。絶縁みたいではなく、絶縁するんですよ。私、本当に孫が可愛いと思ってたのよ。悪気があってしたことじゃないの。悪気がなかったら何でもしていいんでしょうか。それに、反省するチャンスは今までに何度もあったはずです。すべてを私のせいにして、向き合ってこなかったのはお母さんですよ。だから悪かったわよ。これからは本当にあなたたちのためになることをするから。お願い。かわいそうな老人の願いを聞いてちょうだい。すみません。かわいそうだなんて思わないので無理です。お母さんの行動は自業自得って言うんですよ。ちゃんと反省してくださいね。その後、義母はいろんな親戚にまた私のことを悪く吹聴したそうですが、いい加減にしろとたくさんの方からお叱りを受けたそうです。また、義士からも、もう来ないでと出禁宣言をされて、もう一人の孫にすら会うことはなくなりました。義士は実の娘だったこともあり、妊娠中から出産、そして育児をしている現在まで、かなりきついことを言われていたそうです。今回私たちが無事切れたことで、義士も我慢の限界が来たのかもしれません。誰にも相手にされなくなった義母はすっかり家に引きこもり、今では誰にも見られないように、こそこそと買い物に出かけていると聞いています。そして、義母に内緒で引っ越した先では、急な来訪もなく、ストレスフリーで育児ができています。娘も退院して、今は元気いっぱいに過ごしており、月に一度の通院で通常の生活ができるようになりました。年齢が上がるにつれて少しずつ安定する可能性があるので、私たちができることはして、健康になることを祈るばかりです。そして、今より健康になったら、義母が言う過保護にはならないように、いろんなことに挑戦させてあげたいと思います。